まもなく下り電車が通過します。ご注意ください。上り電車が通過します。ご注意ください。まもなく下り電車が通過します。ご注意ください。
お待たせをいたしました。4番線には16時50分発那須の276号東京行きが参ります。危ないですので黄色い線までお下がりください。宇都宮を出ますと次は小山に停まります。東京行きが15両編成で参ります。この電車は大宮、上野、終点東京に停まります。バックスやまびこ号は1号車から8号車、グリーン車は7号車、8号車の2階です。自由席は1号車から3号車です。なお、全車両禁煙です。2番号は11号車から17号車、グリーン車は11号車。なお、全車両禁煙です。まもなく4番線にマックスやまびこ188号と翼188号東京行きが15両編成で参ります。黄色い線までお下がりください。